このショコラマカロンは基準値より少し重い。バランスを崩す原因になるから、タワーには使わないでおこう。こっちなら大丈夫そうだね。スイーツでできたタワーは高ければ高くなるほどパーティーの花としてご主人様に喜んでいただける。驚く顔が楽しみだな。レイジ、さっきから何？褒めてくれるのはありがたいけど、ぐらつかないのは当然だよ。正確に計算してるから、設計図通りに積み上げていくだけ。でも、よく見たら少し高すぎるかな。きちんと整っているし、彩りは問題ない。全部リサーチして集めたつもりだったんだけど。あの人が来たら、素直に伝えるよ。これは、ご主人様への思いの大きさを表しています。って。レイジは真似しないでね。本当に来てくれたんですね。他の羊に悟られずに落ち合うには、僕たちの思い出が詰まった場所を使うしかないと思っていました。でも、ご主人様が今日ここに来てくれるかどうかは賭けでした。そして、僕は賭けに勝った。君に、このプレゼントを手渡すことができる。正真正銘、僕が作ったバレンタインの贈り物。込めた気持ちは、この館に収まりきれないくらいにいっぱいで、きっとこの先も大きくなっていくんだ。いろんなチョコレートの楽しみ方を教えてくれたのは君だけど、チョコよりも甘い恋を制御する方法は知ってる？もし知らないなら、二人でテストしてみようか。こんな熱はすぐにはコントロールできないかもしれない。この愛の口溶けを、君の心で味わって。